The first city known by archaeologists to exist in Mesopotamia was Eridu. According to the biblical account, the first Mesopotamian city was built by Cain's descendants. The city may therefore have been called Eridu after Enoch's son Irad.メソポタミアの最初の都市国家がエリドゥでした。そのエリドゥはケインの子孫によって建てられました。その都市国家はそれゆえにイーノックの息子のイラドの名前を取ってエリドゥというふうに呼ばれるようになりました。広し林浜松市ジャパン。インド在住のエレクトロウィークイーポックさんという方からこんなコメントが届いています。エデンは東アナトリアにあったと考えています。現在のエルズルムの近くです。旧約聖書にあるようにエデンからは4つの川が流れていました。現在は3つしか残っていませんが、ユーフラテス、シミリス、ギオン、そしてアラス川です。旧約聖書にはエデンについて書かれた部分があり、次のようにあります。エデンからは1つの川が流れていて、それは4つの川になって流れていると。そのエリドゥはニムルド、つまりアヌンナキの最初のリーダーによって紀元前5000年頃建設されたと私は個人的に考えています。農耕はアナトリア、つまりトルコの南東部で最初に始まりました。ギョベクリテペは1万年前にその辺りに作られ、ノアも大洪水の後その辺りに住んだと考えられます。インドエレクトロウィークイーポックより2020年12月17日右が Journey to the Bible、 つまり聖書への旅サイトが紹介しているエデンのあった場所です。赤枠で囲ってみました。中央にエデンがあり、そして右に東にですねノートがあるというわけです。そして下ですね、エリドゥが表示されています。聖書を研究している神学者たちはですね、上の赤枠あたりにエデンがあったと、まあ常識的に主張なさっておられるわけですけれども、私が気になったのはそのエレクトロウィークイポクさんの一文でした。そこには次のようにあります。もう一度その部分を読みますので注意深くお聞きください。 I believe that the Garden of Eden would have been Eastern Anatolia near EruzulumAgain, near Eruzulum. つまりエデンの園はエルズルムの近くの東アナトリアにあったと私は考えていますと。が、私が驚いたのはその地名、つまりエルズルムですというのはですね、かねてより私はエデンの東、エデンというのはエリジウムであると主張しています。つまりベートーベンが大工の中で歌っているエリジウムというのはエデンのことであると主張しています。そのエデンですね、エルズルムの近くにあったというわけですけども、そのエルズルムとですね、大工の中に表現されているエリジウム、音が似ているだけではなくて、周辺のいわゆるまあ旧約聖書の中に出てくる事実と一致するということです。
エルズルム、エリジウム、エルズルム、エリジウムです。ベートーベンは第九交響曲の中で次のように歌っています。ファイデーシェネルゲッテルフンケントーテレアウスエリジウム、繰り返します。ファイデーシェネルゲッテルフンケントーテレアウスエリジウム、ここに出てくる地名がエリジウムです。翻訳の方では歓喜よ、神々の麗しき霊感よ、天上楽園の乙女よと、つまりエリジウムを天上楽園と訳しています。そのエリジウム、つまり天上楽園というのはエデンのことになるわけです。そしてそのエデンは現実にアナトリアの南東部、つまりエルズルームではなかったかということになります。皆さんをそのエルズルームへ案内します。Thank you.
The land of Nod is a place mentioned in the book of Genesis of the Hebrew Bible, located on the east of Eden, where Cain was exiled by God after Cain had murdered his brother Abel. Genesis chapter 4:16. And Cain went out from the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden.弟を殺したカインは神エホバに追放され、神の目の届かない地エデンの東のノドの地に住んだ。創世記第4章16。Genesis chapter 4:17 relates that after arriving in the land of Nod, Cain's wife bore him a son, Enoch, in whose name he built the first city. Nodの地に着いた後、カインの妻はエノクという息子を設けた。そして最初の年はその息子の名を取って名付けられた。創世記第4章17。広志林、Hamamatsu City, Japan。 According to the academic interpretation,It writes about this fresco by Michelangelo Buonarroti that the image consists of two parts. In the left part of it, people commit original sin. On the right side of the fresco, Adam and Eve, persecuted by an angel, leave paradise. Spreading tree separates these two episodes.However, I, Hiroshi Hayashi, am definitely convinced that this interpretation is wrong. It's easy to see if you compare the two Adams. The faces are different. Yes, the person on the left is Adam, but the person on the right is not Adam. He is Cain.従来の伝統的な解釈によれば、このミケランジェロ・ボナノッチの描いた絵は2つの部分に分かれていると言います。左側半分でアダムとイブが原罪を犯し、次に右の半分でアダムとイブが楽園を追放されている絵であるとです。つまり2つのエピソードがこの絵の中に描かれているというのですが、私林博士はこの解釈は完璧に間違っていると確信しています。二人のアダムを見比べてみれば、そんなことは簡単にわかることです。顔が違います。左側の人物はこれはアダムですが、右側の人物はアダムではありません。カインです。以上のことを頭に入れて、もう一度この絵を見直してみてください。左側に描かれているのはアダムとイブです。若いアダムとイブです。そしてその右側に描かれているのはカインです。この人物がカインであるということはこの次に証明しますが、ともかくもこの絵はですね、左側にアダムとイブが描かれ、右側にカインとその妻のアワンが
描かれているということになります。つまりこの2組の夫婦がですね、同時進行に描かれているということです。つまりアダムとイブの子供が息子がカインということはありえないということになります。右側のカインとアワンの方がですね、左側のアダムとイブよりもより年を取っているように描かれています。つまり従来の説そのものがですね、ここで根底からひっくり返されるということになります。楽園を追放されたのはカインとアワンであったということになります。The Sumerian Tablets. Long before the Bible, there were the Sumerian Tablets. The Sumerians were possibly the earliest society to emerge in the world in southern Mesopotamia more than 5,000 years ago. Seishono jidai yori はるか昔のこと、シュメールタブレットがあった。シュメール人は南部メソポタミアで5000年以上も前に突如現れた最も古い文明である。シュメールタブレットによれば、地球、つまりエヌマ・エリシュの創造は次のようであった。天の創造について、天にまだ名がなかった時のこと、そしてその下の地にまだ名がなかった時のこと、そして太古のアプスがその創造を始めた時のこと、ティアムト、つまり彼ら双方の母は、双方の水は一緒に混ぜられた。そして畑はなく、沼地は見られなかった。神々ですら誰もまだ存在していなかった時のこと、誰にも名前はなく、そして運命がまだ決まっていなかった時のこと、その時天の中心に神が作られ、ラーム・ラハムは存在するようになった。シュメールの神話によれば、その始まりにおいて人間の姿の神々が地球を支配した。神々が地球へ来たとき、すべき仕事がたくさんあった。神々は作物ができるよう畑を耕し、鉱物を採鉱した。注釈。この記述によれば、ある時点において、神々はその過酷な労働に対して反乱したとある。人間の姿をした神々が労働に飽き、過酷な犠牲に苦しんだとき、神々の苦労は大きかった。労働は過酷であり、疲労は大きかった。アヌ、つまり神の中の神は、労働が過酷すぎることに納得した。
彼の息子の延期、つまりエアーは延期の人気、半姉妹の助けを借りて、労働をさせるために人間を作った。一人の神が殺され、彼の体と血は粘土と混ぜ合わされた。それから神の姿に似せて最初の人間が作られた。あなたは一緒に神を虐殺した。彼の人間性とともに、私はあなたの重労働を取り除いた。私はあなたの重労働を人間に押し付けた。粘土の中で神と人間は一体化物に結合した。最後の日までそうである。肉体と魂。それらは神の中で熟する。血縁で結ばれた魂が結合する。最初の人間はエデンで作られた。エデンというのはシュメール語で平らな土地という意味である。ギルガメッシュ叙事詩によれば、エデンは神の庭として語られている。そしてそれがチグリス、ユーフラテス川の間のどこかにあるとされている。アヌ王の部下のエンディルが自分の星から奴隷、つまりシュメールタブレットでは神々と表記を連れてきた。が、あまりにも過酷な労働のため反乱が起きた。そこで延期は人気の助けを借り、奴隷、つまり神の一人を殺し、血を混ぜ人間を作った。労働者として働かせるためである。場所はエデン。エデンはどこにあったのか、本当にあったのか。神話の中では直接的には説明していないが、この点についてエア、つまり延期の理由付けは、聖書の創世記におけるヤーウェの話に類似しているように見える。つまり、アダムとイブが善と悪の知識の木、The Tree of the Knowledge of Good and Evil を食べたことで呪いをかけられた後のことである。ヤーウェはアダムとイブが生命の木を食べる前に、アダムとイブを追放した。見るがよい。私たちの一員として人間は善と悪を知るようになった。が、手を伸ばし、生命の木を手に取り、食べ、そして永遠に生きないようにさせた。それゆえに、主なる神はエデンの庭から彼を追放した。神話の中では直接的には説明していないが、この点についてのエアの理由付けは、聖書の創世記におけるヤーウェの話に類似しているように見える。つまり、アダムとイブが善と悪の知識の木、The Tree of Knowledge of God and Evil を食べたことで呪いをかけられた後のことである。ヤーウェはアダムとイブが生命の木を食べる前に、アダムとイブを追放した。そして、そのアダパに偉大な知能と知恵を授けた。が、不死は与えなかった。そして、アヌ王がアダパに不死が与えようとしたとき、エアがトリックを使ってアダパにそれを拒否するよう、アダパに策略をかけた。創世記の神話の中で、その木を食べることによって人間は自分のために知識を身につけた。
メソプタミアの神話の中では、神、つまりエア、つまり延期は、創造の過程で人間に知識を与えた。アダパが十分賢いことを知ったので、つまり創世記からの後の物語の中のヤーウェのように、その人間を自分のもとに置く必要があった。以上がスメールタブレットと聖書の内容です。では、エデンは本当に存在したのか。結論を先に言えば、エデンは存在しました。そのヒントを与えてくれたのが、ゼカリア・シッチンです。ゼカリア・シッチンの訳したタブレットをそのまま紹介します。ただ、ゼカリア・シッチンの翻訳したシュメールタブレットは大変難解な、英文となっています。おそらくゼカリア・シッチンが一度ロシア語に翻訳した後、それを誰かが英文に翻訳したためと思われます。で、その英文を私、林博士が日本語に翻訳しました。で、誤解を招かないようにできるだけ直訳にして翻訳しました。そのため全体として意味が大変わかりにくくなっています。そういうこともご承知おきの上、どうか私の話をお聞きください。全体としてどのようなストーリーが浮かんでくるか、そこが重要かと思われます。とは言いましても大変難解な文章ですから、最初にあらすじを話しておきます。エア、つまり延期が泥からアダパーを作ります。人間のアダパーです。が、そのアダパーが南風と呼ばれる神の翼を折ってしまいます。それを聞いたアヌ王は大変怒り、アダパーを自分のところへ連れて来させます。が、その時ですね、エア、つまり延期は自分が作った人間のアダパーではあったんですけれども、永遠の命までは授けてはならないと判断したのでしょうね。そこでアダパーにこう言い聞かせます。アヌ王のところに行っても、食べ物、飲み物は食べても飲んでもダメだと。しかし、衣服は着てもよいと。油は体に塗ってもよいと。つまり、食べ物や水には毒が入ってるから食べてはダメだ。飲んではダメだと教えたわけです。ここで言う食べ物、あるいは飲み物というのはですね、永遠の命を授かる食べ物、飲み物ということになります。で、アダパーは延期の言いつけを守ってですね、アヌ王が差し出した食べ物や飲み物には手をつけませんでした。で、握るシダの計らいによってですね、その場はなんとかうまく収めたということになります。今ご覧いただいているシリンダーシールの、様子はですね、一番右にいるのがアヌ王、一番左にいるのがアダパーということになります。中央に立っているのが人魚種ジダということになります。人魚種ジダがですね、間をうまく、収めたということになります。そしてアヌ王がですね、アダパーに永遠の命を授けようとしたんですけども、アダパーは、延期の方からですね、食べてはならぬと教えられていたものですから、それを食べませんでした。ということで、永遠の命までは授からなかったということになります。以上がこれから話しますタブレット、すなわち粘土板に書かれているストーリーの内容ということになります。が、回りくどい言い方はやめます。結論を先に話しておきます。ここで言うエア、延期が泥から最初に作った人間というのがアダパーですけども、そのアダパーイコールアダムということになります。つまり話の内容が旧約聖書の中に書かれている内容と一致します。で、アダパーは知恵と知識は授かったのですけれども、永遠の命までは
授からなかったということになります。つまり、セカリア新人の翻訳したタブレットの内容と、旧約聖書の内容がこのように一致するということです。彼、アダパは沈黙を守った。アダパはアヌ王のごとき命令した。エアはアダパにその土地の運命を左右する広い耳を与えた。エアはアダパに知恵を与えたが、永遠の命は与えなかった。その頃、賢い人はエリドゥだった。エアは人間の長としてアダパを作った。誰も逆らうことのできない賢い人。アヌンナキの中でも分別があり、最も賢かった。油の染みた清潔な手の誰にも責められない神の像の観察者。パン屋と共にパンを焼いた。エリドゥのパン屋と共にアダパはパンを焼いた。エリドゥのためにアダパは毎日食物と水を用意した。アダパの清潔な手でアダパはテーブルを用意した。アダパがいなければテーブルは不潔だった。自分が操舵する船でエリドゥのためにアダパは魚を求め釣った。それからエリドゥのアダパ、エアが彼の部屋の彼のベッドの上にいる間、アダパは毎日エリドゥのクロージングの世話をした。新しい純粋なダムの上に、新月のダムにアダパは船を出した。風が吹き、彼の船は沖を離れた。オールを使ってアダパは広い海へ出た。アヌ王のドアのところにタムズとギシジタがいる。彼らは何時を見るだろう。彼らは何時にカッカと尋ねるだろう。アダパ、何時は誰のために現れるか、誰のためか、何時は喪服を着ているか。私の国では二人の神が消えた。それゆえに私もだ。誰が二人の神なのか。誰が陸にいるのか。その時、南風が、私は言った。南の風は私を神の家と吹き合った。なんという南風。その途中、何時のすべてを、その翼を折ってやろう。アダパが、そう口で言ったとき、南風の翼は折れた。七日の間。南風は、陸地では吹かなかった。アヌ王は、彼のメッセンジャーのイラブラトを呼んだ。どうして7日間も南風は陸地で吹かないのかと。アヌ王のメッセンジャーのイラブラトは答えて言った。主よ、アダパ、つまりエアーの息子が南風の翼を折ったからです。と。アヌ王がこれらの言葉を聞いたとき、アヌ王は叫んだ。なんだと?と。アヌ王は彼の王座に登った。誰かアダパを呼んで来い!と。天国を知っているエアーのように、アヌ王は彼を起こした。アヌ王はアダパに喪服を着るように命令した。アヌ王はアダパをつかみ、枢機卿のところへ連れて行った。
アダパ、アヌ王の前でお前は天へ行くことになる、と。お前がやってきたとき、お前がアヌ王のドアに近づいたとき。アヌ王のドアのところに、タムズとギシジタがいる。彼らは何時を見るだろう。彼らは何時にカッカと尋ねるだろう。アダパ、何時は誰のために現れるか、誰のためか、何時は喪服を着ているか。私の国では二人の神が消えた。それゆえに私もだ。誰が二人の神なのか、誰が陸にいるのか。消えただと、タムズとギシジタと、彼らは互いを見た。驚くがよい、よい言葉。彼らはアヌ王に話す。アヌ王の落ち着いた表情。彼らは何時を見せるだろう。何時がアヌ王の前に立ったとき、彼らは何時の前に死の食物を差し出すだろう。食べてはならぬ死の水を何時の前に差し出すだろう。飲んではならぬ彼らは何時の前に衣服を差し出すだろう。それを身につけろ。彼らは油を出すだろう。それは自分に濡れ。お前に与えた助言人のことを忘れるな。ここで話したことはしっかりと受け止めろ。アヌ王のメッセンジャーがやってきた。アダパは南風の翼を折った。アダパをここへ連れてこい。彼はアダパに天国への道を作った。そして彼は天国へと登った。アダパが天国へやってきたとき、アダパはアヌ王のドアに近づいた。アヌ王のドアのところにタムズとギシダが立っていた。彼らがアダパを見たとき、彼らは叫んだ。何ということだ。あなたはどうしてそのような姿なのか、アダパ。どうしてあなたは喪服を着ているのか。その国では二人の神が消えた。それゆえに私は喪服を着ている。その二人の神というのは誰か。誰が陸から消えたというのか。タムズとギシジタと。彼らは互いを見た。驚いた。アダパがアヌ王の前にやってきた。近くへ寄った。アヌ王はアダパを見た。アヌ王は叫んだ。アダパ、こちらへ来い。どうしてお前は翼を折ったのか。南風の翼を、と。アダパはアヌ王に答えて言った。海の真ん中の私の主の家のためです。私は魚を釣っていました。海は鏡のようでした。南風がその時吹いて私を巻き込みました。私は主の家まで吹き飛ばされました。私は心底怒りました。私は注意しました。タムズとギシジダは答えた。アヌ王に、そうです、と。彼らは話した。アダパは自分を落ち着かせた。彼の心臓は、なぜエアは不純な人間に天と地の心を明かしたのか。彼の中に作り上げた。彼に名前を与えた。アタパをどうしましょうか。生命の食物。アタパのところに持ってこい。が、アタパは食べなかった。
生命の水、アタパは飲まなかった。衣服を持ってきた。アタパは自分でそれを着た。オイルを持ってこさせた。彼はそれを自分で塗った。アヌ王は、アタパを見た。アヌ王は、不思議そうにアタパを見た。こちらへ来い、アタパ。なぜお前は食べないのか、飲まないのか。そんなことをすれば、生きられないぞ。私の主のエアが飲むなと言った。彼を連れて行け、地上に戻せ、彼を見張れ。アヌ王がそれを聞いたとき、心の中で怒りながら、アヌ王が送ったメッセンジャー、彼は偉大な神々の心を知っていた。エア王へやってくる。彼に対して言葉が生まれる。彼に対して、エア王に対して、アヌ王はメッセンジャーを送った。広い耳を持ち、彼は偉大な神々の心を知っていた。天の神々、そこに固定された。彼は土で汚れた衣服を彼に着させた。彼は彼に喪服を着させた。彼が彼に言った言葉、アタパよ、アヌ王の前、あなたを連れて行く。命令に従うな。私の言葉を守れ。汝が天にやってきて、アヌ王のドアにやってきたとき、タムズとギシジダがアヌ王のドアのところに立っていた。アダパーと食物の木として知られているアダパの神話は、メソポタミアでは人間の堕落の物語である。その中で人間がなぜ死ぬのか、その説明をしている。知恵の神エアが最初の人間アダパーを作ったということになります。そしてそのアダパに偉大な知能と知恵を授けたが、不死までは与えなかった。そして、アヌ王がアダパに不死を与えようとしたとき、エアがトリックを使ってアダパにそれを拒否するようアダパに策略をかけた。というわけですね。神話の中では直接的には説明していないが、この点についてエアの理由付けは聖書の創世記におけるヤーウェの話に類似しているように見える。つまり、アダムとイブが善と悪の知識の木、つまり、The tree of the knowledge of good and evil を食べたことで呪いをかけられた後のことである。ヤーウェはアダムとイブが生命の木を食べる前にアダムとイブを追放した。つまり、タブレットの内容と旧約聖書の内容がこのように一致しているということです。創世記の一節にはこうあります。見るがよい、私たちの一員として人間は善と悪を知るようになった。が手を伸ばし、生命の木を手に取り、食べ、そして永遠に生きさせないようにした。それゆえに、主なる神はエデンの庭から彼を追放した。創世記第三章。もし、アダムとイブが不死であったなら、ヤーウェイと同等になったであろう。そして、神の地位は失われたであろう。そして、このことが、アタパの神話の中におけるエアーの同じ理由付けになっている。
創世記の神話の中で、その木を食べることによって、人間は自分のために知識を身につけた。メソポタミアの神話の中では、神、つまりエアーは、創造の過程で人間に知識を与えた。アタパが十分賢いことを知ったので、創世記から後の物語の中のヤーウェイのように、その人間を自分のもとに置く必要があった。なぜエアーが人間に永遠の命を授けなかったか、その理由はもうお分かりですね。神の元から離し、地球にその人間を残すためであったということになります。そしてエデンというのは、アタパイコールアダムということになりますと、延期が君臨した都市国家、エリドゥということになります。エデンイコールエリドゥ説 by 林博史です。では、皆さんをそのエリドゥの都市国家へ案内します。エリドゥ、すなわちエデン。ベートーベンが大工の中で歌い上げたエリジウムということになります。ここがエリドゥです。現在は完全な廃墟となっています。なぜ廃墟なのか、別のところで、説明、証明しましたが、今から3800年ほど前、あの王たちがこの地球を去るとき、このエリドゥの町を核攻撃によって破壊しました。その痕跡が今でも見られます。エリドゥの街を取り囲む奇妙な円形の模様に注意してください。核攻撃の後であると私、林博史は判断しています。ここで延期エアはアタパ、すなわちアダムという人間を作りました。そして知恵と知識は与えましたけども、永遠の命までは与えませんでした。永遠の命を与えたら、この地球上には住めない、あるいは住めなくなると判断したためです。これがともかくもエリドゥの町です。エデンです。エデンです。旧約聖書の中で書かれているエデンということになります。エデンの町は実在しました。そして、その場所はこのエリドゥということになります。かつてはこのように緑豊かな都市国家であったと思われます。が、エデンのその園を追われて、アダムとイブはエデンの東へと追放されます。エリドゥはこのような形で核攻撃されたものと、私、林博史は判断しています。そして、現在のエリドゥです。このような形で、現在、その、痕跡らしきものが残っているということになります。となると、エデンの東、すなわち、エリドゥの東はどこかと言いますと、やや北方にそれますが、そこには 19.19 キロ離れたところに、ウルの町があります。中心部から中心部までが 19.19 キロですね。ウルです。女王プアビの君臨した都市国家、ウルがあります。そこには現在もこのようなエジグラートが残っています。つまり、エデンの東、イコールウルへと追放されたと、私、林博史は考えています。かつては、このウルに勝るとも劣らない巨大な都市国家がエリドゥにあったということになります。これが女王プアビです。遺骨も発掘されています。頭の、異様に大きな女王であったと言われています。このような被り物も発見されています。今から4500年ほど前ということになります。アダム、イブと
そしてこの女王プアビが関係あったかどうかについては今のところわかりません。左が女王プアビの頭蓋骨、右が、下がですね、人間の頭蓋骨です。長さ比にして 1.4 倍、体積比にして 2.7 倍もあったと言われています。まあともかくも、その女王プアビが君臨した都市、それがウル。そのウルのある位置がですね、エリドゥの東に位置するということです。そういうところから、エデンの東というのはウルであると私は判断しました。最後にもう一度このジグラートを見ていただきたいと思います。このウルの周辺にも奇妙な円形の、なんて言いますか、核攻撃された痕跡のようなものが残っています。以上、シュメールタブレット、それからアダパー物語、加えてゼカリア出身の解読したタブレット、これら三つを総合し、分析し、エデンは存在したということが証明されました。そしてそのエデンの町というのは、エンキが君臨したエリドゥの町であったということになります。かつてはこのような美しい都市であったと思われます。そこに私たちが知っているアダムとイブが住んでいたということになります。かつてはこのような素晴らしい都市国家であったと考えられます。これがこの動画の結論ということになります。エリドゥイコールエデン。エデンは存在したということになります。そしてその場所はエリドゥということになります。Bye for now. Hiroshi Hayashi will present you a video forum on ancient mysteries and wonders of the world. Today's story is about Amadeus Mozart and its mystery about his sudden death. Was he murdered? Then by whom? And why? Wikipedia writes as follows. The composer Wolfgang Amadeus Mozart died on December 5th, 1791 at the age of 35.The circumstances of his death have attracted much research and speculation. Some principal sources of contention are as follows. An early rumor addressing the cause of Mozart's death was that he was poisoned by his colleague Antonio Salieri. This rumor, however, was not proven to be true, as the signs of illness Mozart displayed did not indicate poisoning.Despite denying the allegation, Salieri was greatly affected by the accusation that he had contributed to Mozart's death
and contributed to his nervous breakdowns in later life. Beyond the Salieri theory, other theories involving murder by poison have been put forth, blaming the Masons, Jews, or both. One such theory was the work of Mathilde Ludendorff, wife of the German general Erich Ludendorff. William Stafford forthrightly describes such account and outlandish conspiracy theories, giving supporting reasons. モーツァルトの毒殺説はその当初からありました。ここではその毒殺説に基づいての話を進めていきますが、毒殺されたとしたら誰によってどうして毒殺されたかということになりますが、私はそのヒントはモーツァルトが毒殺されたその年に初演された歌劇魔笛 The Magic Flute にあると考えます。モーツァルトはフリーメイソンリーでした。神々の歴史を皆さんにご覧いただきます。アフラマザーです。そして、ザラストラがドラスター教を起こします。そして、その元から、ミトラが生まれ、ミトラ教を起こします。ミトラです。フリジア帽をかぶっているところに注意してください。中部トルコの古名です。まあ、こうして、神々の流れが生まれたというわけです。で、そうした流れの中から、七本の光線を持つミトラが、象徴的に表現されるようになりました。それがずっと歴史を下って、現在のアメリカの自由の像の光線へと繋がっています。で、こうした流れに対抗してですね、危機感を抱いたのか、イシュタールとシャーマン氏がキリスト教を起こします。ここにスインがいますね。イシュタールとシャーマン氏の父親ということになります。ここにエンキがいます。エンディル・エンキですね。そして、ここにいるのが、左がイシュタール、そしてその右がシャーマン氏ということになります。このイシュタールとシャーマン氏が組んでキリスト教を起こします。シャーマン氏は自らをイエスと語ります。そして、ミトラ教をそっくりそのまま、受け継いでてますか、パクって、そしてキリスト教を起こすわけであります。そして左の流れはフリーメイソンリーへと繋がっていきます。その後、チャーチローマはですね、ローマ時代に国教となり、そして今度は逆に、いわゆるミトラ教を徹底的に弾圧します。こうした流れの中からモーツァルトが生まれ、そしてマテキを、初演します。その年にモーツァルトは毒殺されたということになります。で、実際の、なんて言いますか、この、魔笛の、公式の、記録によりますとですね、このようにあります。9ページにわたるもんですけども、そのうちの2ページだけを紹介させていただきますけども、その2ページ目には、こうあります。拡大していますが、ちょっと見にくいので、さらに拡大してみます。つまり、初めはですね、魔笛の話はおとぎ話であったけども、途中からですね、ストーリーが変わったというわけです。問題はここなんですね。で、二人が脚本家と手を加えてですね、そして別物にしたと。で、フリーメイソンの教義を、表彰して、そしてプロパガンダを、する作品となったと。つまり、フリーメイソンのプロパガンダというわけですね。ですから、ザラスストラがこの、
馬敵の中に出てくるということになります。まあ、一般的には、なぜここでザラストラがこの魔敵の中に出てくるかということは、謎とされています。が、しかしもう皆さんはお分かりですね。この、まあ、夜の女王というのは、当然当時の世相から考えて、カトリックのマリアということになります。そうした表現が当時の、敬虔な信者たちの逆鱗に触れたことは言うまでもありません。続くビデオをもう一度ご覧になってください。Thank you and bye for now. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Who murdered Amadeus Mozart and why? 誰がなぜモーツァルトを殺したか。このビデオの中では、モーツァルト独裁説に基づいて話を進めていきます。これが私たちの知っているモーツァルトのイメージです。右がドイツ連邦警察が合成したモーツァルトの写真です。ドイツ連邦警察は何枚かの肖像画をもとにこのような写真を合成したということですね。で、このモーツァルトを誰がなぜ殺したかということなんです。まあ、ミトラ教とローマンカトリックの関係について簡単におさらいしておきます。アフラマズダーです。神の中の神です。その神を信奉してザラストラがゾラスター教を起こします。その流れの中からミトラが生まれ、ミトラ教を起こします。ミトラは12月25日、母アナヒータの処女解体で生まれます。3人の賢者がやってきてミトラの誕生を祝います。ミトラは馬屋で生まれました。12月25日ですね。で、これがミトラですけども、ミトラの被っている帽子に注意してください。ザラストラの帽子と同じであることに皆さんもお気づきになると思います。これがフリジア帽、あるいはフリギア帽です。フリギアというのは中部トルコの古名です。左がザラストラ、右がミトラです。同じ帽子を被っています。で、こうしてミトラ教が生まれたわけですけども、この7本の光線に注意してください。その流れは現在の自由の像へとつながっています。自由の像も7本の光線を持っています。その理由はやがて皆さんにも分かっていただけると思います。まさにミトラは自由の象徴でもあったわけですね。フリギア帽というのは、エジプトでもそしてローマ時代にも自由の象徴でした。フランス革命です。フランス革命においてはマリアンたち、ミナ革命の闘士たちはフリギア帽をかぶって戦いました。このマリアンの頭に注意してください。マリアンも頭にフリギア帽をかぶっています。これがそのフリギア帽です。さらに当主たちも皆フリギア帽をかぶっていました。フランス革命の当主たちです。そして革命歴というのが生まれましたけども、これがその絵ですね。頭にフリギア帽をかぶっています。注意深くご覧ください。まあ、他にもこのフリギュア帽はですね、自由の象徴として世界各地で、まあ、シンボル的に使われています。まあ、これはイギリスの人権宣言の写真ですね。そしてこれがマリアンです。ルイ16世も、まあ、ナポレオンの後復活した、王政もですね、王もやはりフリギュア帽をかぶっています。マリアンです。つまり、フリギア帽というのは自由のシンボルであり、世界の、まあ、国旗紋章の中に使われているということですね。これがニカラガ軍の紋章です。サンタモニカの、サンタカリーナですね、の紋章です。まあ、中央にフリギア帽があることに注意してください。これはアイオワの、まあ、州の紋章ですね。これがアメリカ陸軍の紋章です。これもアメリカ陸軍の紋章です。自由の象徴としてのフリギア帽をかぶっています。そしてフランス革命は自由、平等、
弱い、さもなくば死を、ということで、革命の闘士たちが戦いました。そしてその流れはですね、フリーメイソンへとつながり、フリーメイソンたちがアメリカに自由の像を送ります。これがアメリカに自由の像がある、まあ、理由です。では、神々の歴史をもう一度振り返ってみたいと思います。今言いましたように、これが自由の像であり、七本の光線を持っています。こうした流れに対してですね、危機感を抱いたのか、イシュタールと、シャーマ氏が組んでキリスト教を起こします。これは教会医師です。アダムさんが届けてくださいました。この上の方に注意してください。シュメール、バビロニアでは、バビロニアですね、特に、イシュタールが頂点に立ちます。ここにシンがいます。これはシンというのはもともとイシュタールの、まあ、父親なんですね。月の神です。そしてエンリル、エンキがいます。そして右に、ここに注意してください。頂点にイシュタールが立ちます。イナンナですね。シュメールではイナンナと呼ばれていました。バビロニアではイシュタールと呼ばれます。そして、まあ、ヘブライ語ではマリになるわけですね。エジプトでもマリですね。で、左がイシュタール、右がシャーマシです。このシャーマシと、まあ、イシュタールが組んでキリスト教を起こし、シャーマシがイエスという名前を語るようになります。ヘブライ語でイシュタールのことはマリと言います。で、このマリがマリアになりました。で、その流れはフリーメイソンエリート、それからカトリックへと繋がっていくわけです。では、ミトラ教とローマンカトリックのを比較してみます。今言いましたように、こういう流れの中でミトラ教が生まれます。ミトラですね。で、ミトラ教と、そして、キリスト教、ということになります。まあ、対立関係になるわけですけども、ローマ国教となると同時にキリスト教は勢力を伸ばし、ミトラ教を弾圧し、結果的に潰してしまいます。ミトラ教とキリスト教を皆さん読んで比較してみてください。12月25日、馬屋で生まれています。そして、ミトラは、いろいろな奇跡を行います。全く同じことをイエスもしています。ミトラ教では十二星座十二神、キリスト教では十二人となります。で、イシュタールがですね、イースターと名を変え、現在はまあ、ご存知のようにローマンカトリックというのはキリスト教というよりもマリア教なんですね。そして最後の晩餐です。で、洞窟や地下で、まあ、神事を行っていたということです。キリスト教もカンタコンベですね。で、バプティズムっていうのはもともとはミトラ教で生まれたものです。まあ、今日は収録しませんでしたけど、アーメンっていう言葉ももともとはミトラ教の言葉です。まあ、ハルマゲドの時には白い白馬に乗ってやってくると。で、ミトラがメシアっていうふうに変音するわけですね。ですから、キリスト教の方ではメシアという言葉を使っています。ロードで守備は、このように変化したと。それからもう父をファーザーと呼ぶんですね。それで、ミトラ教の父はアフラマザーです。しかし、キリスト教の方ではエルシャダイというだけで誰であるかは不明です。そしてこの肖像画を見ていただきたいんですけども、カパドキアの肖像画ですね。最も古いミトラ教の肖像画と、それからキリストの肖像画を見てください。酷似しているのがわかります。肖像画も大変酷似しているということですね。左がザラスストラ、右がイエス・キリストです。で、ミトラ教は太陽神、太陽信仰ですね。日本風に言えば、大日如来です。で、アマデウス、モーツァルトの話に戻ります。まあ、このようにして、まあ、フリーメイソンと、それからローマンカトリック、チャーチンローマンが対立して、その大きな流れを作ります。そういう中で、モーツァルトがフリーメイソンのメンバーとして生まれます。そして、生まれたとかになります。そして、魔笛を発表します。この魔笛を初演した、その同じ年の終わりに、モーツァルトは、毒殺されます。なぜか。謎が深まりますね。そこで私は、モーツァルトが毒殺された理由の一つに、マジックフルートがあると考えました。それについてのビデオは、この後につなげておきますから、どうかご覧ください。モーツァルトは、毒殺された。なぜか。誰に。という話です。
Thank you very much for watching and see you again next time. Bye! Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. Who killed me or who murdered me? The greatest mystery of Mozart. 誰が私を殺したか。モーツァルト最大の謎。モーツァルトの毒殺説はですね、広く信じられています。そうでないという否定派の意見もたくさん出されていますけども、基本的にはモーツァルトは毒殺されたと考えられます。なぜ毒殺されたのか。誰が毒殺したのか。そのヒントはですね、実はその同じ年に初演された魔笛、マジックフルートにあります。マジックフルートの話を簡単にしておきます。これが夜の女王です。そして同じ年、モーツァルトは毒殺されています。大きな関連性があります。まあ、マテキというのはですね、モーツァルトのマテキというのはタミノという王子がですね、まあ、夜の女王と知り合いになり、そして夜の女王の頼みでですね、サラストロという、まあ、夜の女王が言う悪魔を、からですね、自分の娘を、その、連れ戻してほしいと。そういったところからストーリーが始まるわけですね。これが夜の女王です。で、ところが、で、タミノは、サラストロの住む、まあ、悪魔城へ行くわけですね。そして、そこで、サラストロと会うわけですけども、実は彼が善人であることを知るわけです。そして、タミーノと王女パミーナはですね、ラブラブの関係になって、最後は夜の女王を撃退して、ハッピーエンドで終わるという物語です。で、ここでサラストロは誰かということですよね。もうわかりですね。サラストロ。サラストロ、ザラストラ、ザラスストラ。これはエジプトが舞台ということになっていますが、サラストロがザラスストラであることは言うまでもありません。そこで、じゃあ、夜の女王は誰かということになるわけです。まあ、それについてはですね、少し回り道をしなければなりません。神々の歴史をもう一度見てください。アフラマズダーですね。その上にもう一人、スーパーエイリアンがいますけども、アフラマズダー。そして、ザラスストラ。そして、ミトラが誕生します。そのミトラが、まあ、アポロンですけども、位につくと、その上司であったヘリオスは、神々の世界から追われて、そして、キリスト教を立ち上げます。自らをイエス・キリストとなるにます。それを陰で支えたのが、クイーン・マリーですね。この両者は深い確執関係に入ります。激しい戦いをして、特に4世紀後半にですね、キリスト教がローマ国教となると、ミトラ教は徹底的に攻撃されます。で、その流れを組むのがフリーメイソンということになります。この一枚の絵を見てください。これはミトラ教側の絵です。これがアナヒータですね。そして三人の賢者がやってきて、12月25日にミトラの誕生を祝います。すなわち、キリスト教は 100% と言って良いほどミトラ教のコピーなんですね。そのことを知っていたのは実はダヴィンチなんです。ダヴィンチはイエスとマリアが誰であるかを知っていました。そして2枚の絵を残しているんですね。この子供たちを見てください。詳しくは別のビデオで説明しましたが、子供たちは明らかに虐待を受けています。なぜ虐待を受けているか、なぜこのような悲しげな顔をしているかは、ビデオ1013号をご覧ください。そして、受胎告知。
この丸い部分を見てください。フクロウの形をした台の下、フクロウの足を不気味な別の足が踏みつけています。これはまさしく、ここに描かれたマリアの足なんですね。詳しくは1016号を見てください。すなわち、クイーンマリア、二つに分かれたわけですね。一つはガブリエルという名前になり、一つはマリアという名前になった。そして中央には、魔女の悪魔のシンボルであるフクロウの台が置いてある。フクロウというのは、ストリックス、is equivalent to the name of a witch なんですね。まさに悪魔であったということです。マリとマリアは関係ですけども、マリ、最悪の魔女ですね。悪魔の中の悪魔、魔女の中の魔女がマリです。来るところ、彼女がいるところ、氷、嵐、干ばつが起き、そして重要なことは、マリは洞窟に住んでいたということです。洞窟です。これがキーワードです。洞窟です。マリは魔女たちに守られた魔女の中の魔女であった。大魔女であったわけですね。そして洞窟に住んでいました。ここが重要です。そして、マリというのは、マリアになるわけですけども、なるというのではなくて、マリオのラテン名がマリアなんですね。なわち、マリアとヘリオスが組んでキリスト教を立ち上げたということになります。30歳以前のキリストは闇の中です。そしてダヴィンチは洞窟の中の聖母子を描きました。マリは洞窟の中に住んでいたという話を思い出してください。ダヴィンチはマリアの正体を知っていたわけですね。で、少し検証してみますと、なるほどと思う点が多いわけであります。時代告知と岩窟の聖母子、衣服を比べてください。羽は赤い布で隠してますね、右の方は。そしてこの二人は実は一人の魔女であったということです。そしてマリアもそうですね。したのは腹巻きかと思ったんですけども腹巻きではありませんね。同じ服を着ています。髪の毛の感じも同じです。すなわち魔女と、そしてマリアと、そして魔女のシンボルであるフクロウと、重ね合わせますとマリアイコールマリということになるのです。すなわち、1たす1は、1なんですね。もともと、一人の大魔女を二つに分けて描いたのが、時代告知の絵ということになります。これはリリトですけども、マリイコールリリト説も大きくあの、残っています。リリトの夫がルシファー、すなわちサタンなんですね。そのことをモーツァルトは知っていました。なぜなら彼はフリーメイソンリーであったからです。そしてモーツァルトはそれを魔敵という感激の中で表現しました。当時の世相から考えて、こんな感激を出せばですね、誰かの激鱗に触れることは言うまでもありません。サラストロイコールザラスストラです。そして、夜の女王イコールマリなんですね。そして、そのマリが言うまでもなく、マリアであることは当時は常識であったわけです。そしてフリーメイソンリーとローマンカトリックの戦いがここで火を吹き、そしてモーツァルトはおそらく狂信的な信者もいたのでしょう。マリアを
まりとするモーツァルトを許せなかったのでしょう。さあ皆さん、誰がモーツァルトを殺したか、なぜ彼が殺されたか、お分かりですね。彼はまさにその時代の宗教戦争の犠牲者であったということになります。